はあっぱれ温度。全員参加で夏の神戸でとびっきり楽しい空間を作りましょう。それでは踊っていただきましょう。どうぞ。皆さんこんにちは。大阪で活動しておりますカモンと申します。今回ご披露する作品あっぱれ温度と申します。我々地元大阪のノリの良さ、活気、人情目いっぱい使ってとにかく元気に心から笑って楽しんでいこうといったストレートな作品でございます。普段皆様も我々も日々いろんな大変なこと悩むことあると思いますが、今日一日は全部忘れてこの場にいる全員どんちゃん騒ぎで楽しんでいきましょう。手拍子、タオル、ジャンプなんでも OK です。好きにやっちゃってください。カモンあっぱれ温度。